今日あと夜中までずっとこれだったような気するんだけど。雨、いやいやむべ。で明日の朝もう降るって言ってたんだけど。お、いただきます。一人でよかったんだけど。一人で？悲惨なことばっかりだったっすよ。いきなりなんか水ぶっ壊れでバシャーンってこの辺水溜まってはっけーとか言って。ああ、大小屋？お小屋。ああ。薪、真ん中割れてる。ああ。いや、まあでもまだ使えるべ。これは使うか使わないか分かりません。薪に関しては本当困らねえ俺。まだもらったやつあるっすよ。今日だって米袋一つ持ってきたっすよ。なんでカップラこんな中入ってるあ、それ明日の朝飯っすよ。の？卵も入ってる。さっき全部ぶっこんできたの。これな。おお。あ、もう燃やし放題やな。燃やし放題。テレビでね。穴あるで。でも耐水もそれなりにあるはずです、コンテント。飯食えるぜ。なんで？いらないいらない。マスクはいらない。虫そんなにいるんだ。結構いる。来た時めっちゃ可愛いだっけもん。あ、マジか。5回ぐらい刺された。やば。激アツじゃないですか。いきなり。やっぱいるな、ここ。起こしてっつってだから。あ、じゃあ寝てるんだ。寝てんじゃね？煙そっち行くか。いや全然。うわあ。やっと。でけえ相変わらず。もう全部燃やす。それも次？これ柱のやつかな。なんだ？クワガタ見てんの。でけえ。だからあっこさ光探してるじゃねえよ。ああ、それがあれか、ダミーみたいな。ダミー兼カブとかクワガタ来たらなーみたいおお、なるほど。持って帰る的なやつ。な。なんか柳の木っぽいんだよね。今日はマジで食い物そんないらねえっつだからたまんねえ。じゃあ俺も。お疲れっす。やったぜ、飲めるぜ。ぬるい。ああ、ぬるい。ぬるい。仕方がない。仕方がない。うまい。ほんと急遽だ。なんか微妙に遠いな。微妙に遠い。みんな食ってもいい？マジで。ちょっと冷えてるかもしれない。なんか湿気で皿が。よし、じゃあいただきます。
座るのもいいかも。うめえ。あれだ。これ。待って。あ、超えた。これじゃ。超えた。ああ、やっぱいいな、この次。燃えすぎじゃない？ちょっと燃えすぎ。いつもこんなもんっすよ。それやっぱ跳ね上げしたらやばいね。昔のガロのパチンコで火力マークスで演出だったああれ常に俺あんな感じなの。大小屋でも大雨の中こんだけ火力でけえタックちょっと取ってもいいですか？あ、いいっすよ。いいですか？いいっすよ。俺の顔も入るんですかそれ。いや、ギリ入んないかもしれない。ギリ入んないならいいっす。もう見バレしてるからいいんだけど。うまく調整してるから大丈夫。調整しっか。絶対入ってる。モザイクそれも入れっから大丈夫。完全に入ってるやつや。モザイクちゃんとできるようになったから俺。あれはすごかった。俺もびっくりした。めっちゃモザイクかかってんだよ。勉強したもん俺も。いやはいあ、圧巻チャレンジいいな。おっ残念。これ燃えるんじゃないかな。おっナイス。アウトっす。アウト？アウトだった。あ、もうあったナイス。アウト。これあれだよ。完全に受け取る側の俺がダメなんだ。はい、行くよ。ないし。ないよ。それ、何それもうそのくだりも取ったの。はい。はい。で、俺さっき思ったんですよ。そんな感じ。こんな感じなんだよ。で、いやな、キャンプのことならお任せゆうチャンネルだ。キャンプってより焼き鳥かな。焼き鳥か。そっちまで専門取っちゃう。キャンプはまだまだな。俺もまだまだな。この火で炊いた方がいいような気がするんだよな。固形燃料使ってやるよりも一番落ち着くんだけど絵もないしね。いいよ感じ。キャンプファイヤー風に。今日割り箸なんですよ。俺も割り箸。おっあろう。大丈夫だ。明日なんもなきゃパイプクリーナー買って、それで焚き火台とかつけようかな。ゆるキャンでそういうパイプクリーナーでスス落としができるんで、こういうあれにパイプクリーナーでして入れてたから。なるほどな。はあ、今日買った漫画全巻持ってきた。買った漫画全巻持ってきた。俺言ってた2人ソロキャンパーで、あれ、結構面白い。料理の作り方も教えたりしてるから。俺読めないよ。俺読めないな。
アニメだったら見るけど。うめえ。鴨肉うまー。鴨肉いいね。いいね。なんかきつすぎないっていうか、ほんとよくさっぱり感もあるし、味にあざっす。はいはい。おお。あーうめっ。じゃあ美味しいの。ゆうたはいいの？逆に。僕大丈夫っす。なくなっちゃったっす。なくなっちゃった。つげないつげないつげない。でもいい？のどうぞ。まあもう一本あるから。嘘だろ。怖ー。あーこれ絶対うまいやつや。おっす。鴨肉豚汁もいいんだ。あれプラスで。もしかしてインしたんすか？鴨肉の足しもプラスで。うわーこれはやべえやつだ。絶対うまい。いくぞ。あざーす。いただきます。あーうまい。日本酒飲みすぎだ。今日も踊るっすか？あ俺さ、まあ俺はほらいまだにパチンコしてるじゃないですか。鉄拳ってまだあったりするんですよ、やつ。ああれデビルね。こう別の台言ってて後ろで見たりすると、鉄拳がまず最初に「あ鉄拳か出てんな」ってると安倍さんのこれが出てくる。やめて。ちょっとやめて。だってさあれやばいっしょ。俺あの時「おどみたいな。それ撮ってねえよな。撮ってない撮ってない。ああ、オッケーオッケーオッケー。今となれば撮っときゃよかった。大丈夫大丈夫。ああ、よかった。もだってあの時口も回ってなかったもん。う口回ってないからね。でも不思議なのがなんで田沢湖でもここでも日本酒飲んで口回ってんのにチューハイだけ飲んだあの日に。日本酒飲んでないですよね。焼酎も飲んでないですよね。多分ね。焼酎だって飲んだ時は俺潰れたから、こっからこれを使ってなんかするにはなんだろうな。やっぱあれなのか、スキレット買わなきゃいけないのかな。ペッパーランチとか。フライパンでいけるよ。ほら。うめっ。これ美味しいっすね。うめっ。米マジでうまいな。これはこんなもんしかできないですけどね。米うめ。切れられはしねえけど多分ずっと「いやー」とか多分ねこれ一曲真似して歌おうとしたら次の日休むわ俺。いやでもこれはいい曲本当に。シンプルに醤油ご飯もいいかも。さすがにあっちな。俺燃えちゃってもいい。燃やすか。燃やす俺。燃やそうか。今日で終わりや。テントごと燃やそうか。おっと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 。寝床までなくなるっていう。お待って待って、本当に燃やす気？
な、こう下から上がってる感じがいい。いいね。こういう普通の火もいいんですけど、このかすかにこうスッスッっていくのもうん。いいな。親戚のおばちゃんに言われたっけ、一人でキャンプして何面白いのって、火見てるの面白いの、まあそうだねつっていいな。